NHK をぶっ壊す。立憲民主党の方は来年以降も杉田水脈総務大臣政務官の追及をするそうです。はい、皆さんどうも NHK 党参議院議員の浜田聡でございます。今回も動画を見ていただきましてありがとうございます。ただいま令和4年の12月9日午前の1時43分でございます。はい、夜遅くの動画を作成となっております。で、今回はですね、先日行われました参議院総務委員会の様子をご覧いただきたいと思います。はい、12月6日のですね、参議院総務委員会の様子でございます。こちらでですね、はい、立憲民主党の野田国吉議員のですね、質問の時間となります。杉田水脈総務大臣政務官をですね、追及しているという場面になります。はい、というわけで再生の方していきます。私自身は LGBT の方々や、またアイヌの方々、在日の方々についての差別はあってはならないものと思っておりまして、これは従来からそのように思っておりますし、今現在もその考え方は変わっておりません。ただそのふうに思っているにもかかわらず、私が差別したのではないかというふうに伝わってしまうということは、つない表現によってというようなことであるかというふうに思いますので、それにつきましては率直に傷ついた方々にお詫びを申し上げ、その表現を取り消しをさせていただいたということでございます。今後も内閣の一員として、そういった方々についての差別がない社会の実現のためにしっかりと努力をしてまいりたいというふうに思っております。差別をしてたんですね、本当に差別をしてたということが、私は非常にこれ重いと思うんですね。ですから全く岸田内閣の考え方、あるいは総務省が取り組んでいることですね、政府が取り組んでいること違うわけでありますから、私は更迭じゃなくて、やっぱりご自身がですね、決断をされて、辞任をされるということが一番これ、いいことじゃないのかなと思いますが、杉田政務官、いかがでしょうか。はい、私の過去の発言等において、またこの表現によって人を傷つけていることを、これは大変重く受け止めて反省をしております。そういった配慮を欠いた表現をしたことを反省し、内閣の一員として自覚を持って、差別のない社会、暮らしやすい社会の実現のために、より一層努力することをもってお答えしていきたいというふうに考えております。ね、私は更迭、あるいはご自身がお辞めになるということがですね、一番いいと思いますよ。これおそらくまた1月通常国会始まると思いますけれども、そこでもですね、こんな話になったら我々も困りますよ。もう質問するしたいことができないというようなことになるんで、非常に私はこのことについてはですね、総務省にも、あるいは政府、岸田内閣にも、杉田政務官が迷惑をかけていると言っても過言ではないと思いますので、私はお勧めしたいと、辞任をですね、ということで、この質問は終わります。はい、ということでですね、こんな感じで立憲民主党の方によるですね、杉田水脈総務大臣政務官の追及がですね、行われたわけでございます。最後にね、おっしゃってたですね、はい、質問したいことができないというのは、かなり無理があるかなと、はい、思います。それはですね、杉田水脈総務大臣政務官の追及をしなければいいだけのことであって、自分の質問時間をですね、それ以外のことに使えばいいだけのことであると思います。はい、こんな感じでですね、私、このね、臨時国会、野党の皆さんのですね、質疑を聞いておりましたが、はい、結構なね、時間をですね、杉田水脈総務大臣政務官の追及に、使われててですね、いずれも、ほとんどはですね、過去の発言に関してですね、ああだこうだというところで、今後をですね、杉田水脈総務大臣政務官に、問題がね、なかったとは、言いませんけれど、今後、未来に向かって、しっかりやっていきますよという、決意に向かって対してですね、いつまでも野党の方というのはですね、過去の発言に、こだわってですね、それをほじくり返す、ひたすらそんな感じのですね、追及で、かなり委員会の時間としてはもったいない、そんな感じはしております。というわけでですね、来年もこの質問をされると
ということみたいですが、まあ、ちょっとね、その辺はどうなるのかっていうのはね、まあ、私の方も、まあ、注目をしていきたいとは思っております。実はですね、今回の、この12月6日の参議院総務委員会のをですね、まあ、野田国義議員がですね、まあ、質問して、まあ、その後にですね、まあ、私が質問したわけなんですね。杉田水脈総務大臣政務官を、まあ、かばうようなですね、かばうというか、まあ、これまでいろいろとね、追及されているので、まあ、逆にですね、杉田水脈総務大臣政務官の、まあ、功績をですね、しっかりアピールする、そういう動きも、そういう働きかけもね、総務省としてやっていくべきではないか、みたいなね、そういう質問をですね、まあ、させてもらった次第で、ございます。まあ、立憲民主党のね、追及をちょっと、まあ、牽制するつもりで、はい、質問を、まあ、した形になりますが、まあ、それを受けてね、今後どうなるのかっていうのは、まあ、注目のところではないかなと、はい、思います。ということでですね、まあ、まあ、いろんなね、意見はあると思いますが、私はですね、まあ、過去の発言にこだわって、まあ、いつまでもですね、同じことの繰り返しというのは、うん、あまり生産性がない、そういう議論になっていると、個人的には思いますが、まあ、皆さんの意見はいかがでしょうかということでですね、今回はですね、はい、12月6日の参議院総務委員会のやり取りを、扱わせていただきました。というわけでですね、今回、まあ、今回の動画はちょっと短くなりますけど、以上になります。はい、グッドボタン、そしてチャンネル登録、よろしくお願いいたします。ではまた別の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。NHK に受信料を払わない国民を増やすことで、NHK をぶっ壊す。はい、どうもありがとうございました。NHK をぶっ壊す。